シグナス X1 がブラックホールのものと思われる重力変異を捉えました。方位は18時50分、こと座の近傍です。おかしいな。あそこにはブラックホールなんかないはずだが。ですがこのシグナルは明らかに巨大質量の存在を示しています。重力変異以外の高エネルギー現象は？ランダムな X 線バーストが同じ方向に観測されています。ランダムな X 線バースト現象？そんなはずないだろう。 FFT にかけてノイズを除去してみろ。人の声に似てるな。そうですね。ちょっとこの波形をモニターしてみてくれ。皆様にこれから地球の音を聞かせしましょう。まずは鳥の声からです。どういうことなんだ？これは確かボイジャーのレコードに記録された音。2317年10月12日、今日で太陽系圏内の訓練もおしまい。これで次に気づいたらずっと遠いところへ行ってしまってるなんて。あそこもう少し先で右側の制動モーターを吹かしてください。クレハ候補生、管制は正確に雰囲気で伝えてはいけないと教えたはずだ。はい、すみません。いちいち謝らなくてもいい。それより管制の続きを。はい、 UB2 20秒後に方向転換、右側のスタボサイド。はい、スタボサイドのモーターをちょっと待って、モーター転換ようプラス 0.3 トリムマイナス 0.5 微速前進。ミサキ、アレスターの指示。アレスター展開。 UB1 をホールドします。ナンバー1ポートをロック、ナンバー2ポートロック、ホールド、オールグリーン。クレハ候補生、後でブリーフィングルームまで来てくれ。ブリーフィングルームですか？副将。クレハ候補生、ブリーフィングルームに出頭します。相当嫌なんだな。痛い。まだ針を刺してないわよ。本当に苦手なのね。おう、ご苦労さん。どうだった教官？もう最低です。地球を離れて2週間、習熟訓練が行われるのも今日までだというのに、君は一体いつまで訓練センター気分でいるのかね。
やっぱり私ってままならない人なのかな。かもしれないな。はそんなに気にしないことね。私たちと違ってあなたは予備から候補生に抜擢されたのだから、そのうち慣れるわ。だといいんですけど。終わったわよ。え？おしゃべりもいいけど、あと2時間で突入の最終アプローチなんだから、そろそろ準備しといた方がいいんじゃない？ほら。さあ、美咲も急いで。ちょっと待ってください。我々の宇宙以外にも平行宇宙と呼ばれる無数の宇宙が存在します。これらは素粒子よりも小さい回路をベイビーユニバースによってつながっています。また平行宇宙はそれぞれ異なる性質を持ち、中には宇宙創生時のインフレーション状態のものもあります。インフレーション状態の宇宙では時間と空間の関係が確立されていないため、あらゆる物質・波動が無限の速度を持ち得ます。ベイビーユニバースの回廊の出入り口がある空間に極度に高いエネルギー順位を与えることで、宇宙船サイズの物体を通すことが可能なインフレーションホールが形成されます。宇宙船はホールを通ってインフレーション状態の宇宙へ行き、瞬時に別のホールへ移動、再び元の宇宙に戻ります。以上のプロセスによって高速を超える移動を可能にする、これがインフレーションドライブの基本的な概念です。わかる？要は宇宙に開いている小さな穴を通ってトンネルみたいな場所に入ってしまうんですよね。ちょっと違う気がするけど、まあそんなとこかもしれないわね。なんだかドキドキします。私こんな遠くへ行くの初めてなんですから。そんなの誰だって初めてに決まってるだろ。そっか。まったく何考えてんだか。だけどキリさん、怖くないですか？何が？だって一度別の宇宙を通るんですよ。もし戻ってこれなかったら。結構壮大な心配するんだな。普通よ。あなたくらいよ、とことん気楽なのってですよね。いよいよね。これより本船は最終アプローチに入る。各自の自由な歩行は禁じる。あそこに入るんだ。土星タイタンよりウォッチャーズネストへのインフレーションドライブの時間は120秒。目的地への予定到着時刻は14時5分3秒。パリは眠っているか。それとも翼よ、あれがパリの日だったかな。いや構わない。すいません。作業の進捗状況はどうだ？現状で 89% まで進んでいます。 89% か。遅れ気味だな。タイは今度戦闘隊から司令部に配属になると伺いましたが。そのことか。次の船で大隊要員の候補生がやってくることになっている。つまりいつになるかわからないということだ。ですがタイがいなくなるとセラフィンも寂しくなりますね。どうかな。どちらへ？司令室だ。早速の呼び出しですか。だから寄ったんだ。まっすぐ行くのも気が重いからな。外装するパラメーターの数を増やした場合の予測確率曲線です。やはり3000セコンドマイナスを境に精度が急激に低下しています。時間の壁か。すみませんでした。戦闘隊の配置に思いのほか手間取りまして。別に遅れた理由などいちいち報告しなくてもいい。はい。とにかくこれまでに観測されたパターンをもとにもう一度量子障壁の構築プロセスをシミュレートし直す必要があるな。次の実体化の予測時間は8プラスマイナス5時間です。最短で3時間か。
最終アプローチ量子トンネル軌線と誤差修正ワームホール突入10秒前9、8、7、6、5、4、3、2、1。グール、平行宇宙からの侵入者か。侵入者はなぜかここの扉しか叩かない。どうしてなのか、その理由を大尉は考えたことがあるかね。さあな。これまで私が考えてきたのはただ実体化したグールを倒すことだったからな。現実逃避ね。だがいくら関心がないと言っても、君はセラフィムとして実体化したグールと直接戦ってきたのだから、少なくともこのところの危機的な状況には気づいているはずだ。実体化の頻度が増してきている。それなのに上層部は未だに対症療法的な対応にかまけるばかりだ。ルブラン少佐、あなたは何を言いて。ポイント0に空間歪み発生。グールか。まだわかりません。解析を急げ。どうやら今度の客は随分と気が早いと見える。フォトンディテクターフルイドハイドロジェン注入観測を開始。遅い。データの確認を急げ。重力波の変動パターンから見る限りはグールより巨大な物質ですね。解析班はおそらく宇宙船だろうと言ってきている。なんだ。そうだ、事細かく全部だ。宇宙船、地球からですか。他に考えられるかね。解析班よりベルンス司令に再計算の結果が出ました。よし、どうだった。実体化質量は2300トン、プラスマイナス700、アルゴ級の輸送船と思われます。アルゴ級か。どうやら予定より早く定期船が到着しそうだな。この変動は何でしょう。別の個体。宇宙船の質量に乱されてもう一つはっきりしませんが。何。解析官、モロゾフ主任を呼び出してくれ。至急だ。プリム、ここで何をやっている。ライア、どうしたの。何を驚いている。だってライアーは司令部に転属になっちゃったんでしたよね。形の上ではな。だが代替要員が到着していない以上はまだ戦闘員の一人だ。代替要員。それよりプリム、お前だ。私は隊長が移ったって聞いたから代わりのパイロットをと思って、それで操縦システムを書き換えていたんです。代わりのパイロット。なんだ、ライアー来ちゃったんだ。コトコが私の代わり。重力干渉系レーザージャイロの停電回路に微小な変動が現れています。整備班は至急補修に当たってください。トンネル型操作系が軽中監視の反応を捉えました。宇宙船実体化の予測誤差プラスマイナス 20% に修練。何をしている。このままでは実体化が始まってしまうではないか。解析結果が出ました。それで両者の実体化の時間は微妙にずれるようです。ご託はいい。結果を先に伝えるんだ。はい。今のところ 70% の確率で輸送船の方が先に実体化すると思われます。その間隙をつけばグールだけを封じ込める量子障壁を構築することができるかもしれません。かもしれんではダメだ。結果はいつ出る。それほど時間は。急げ、時間が勝負だ。はい。危険な賭けですね。もしわずかでもタイミングを誤ると宇宙船に乗っている者たちの一部は永遠に他の宇宙に取り残されることになるのですよ。分かっている。だが私たちはこのステーションに住んでいる1000万人の命を守らねばならんのだ。すぐに反応パターンを解析できるよう準備していてくれ。A ハッチクローズコンファームド。作戦は極めて微妙なタイミングで行われる。
あくまでわずかな差でしかないが、計算結果は宇宙船の方がグールよりも先に実体化するという予測を示している。この感激をついてグールを封じ込める。もちろんわずかでもタイミングを誤ればグールは一気に実体化してしまうだろう。もしかしたらこれまでにない厳しい戦いになるかもしれない。ポイント0の空間歪みプラス200。宇宙船現れます。いよいよ始まるか。質量検出。実体化 10%。50、65、95、100、実体化終了。量子障壁展開。量子障壁展開。キャパシターエミット。エネルギー順位上昇。ポイント0より質量粒子と思われる反応。量子障壁展開。強度 87%。エネルギー順位局所的低下。グールの一部が宇宙船に。何？確認してみてください。どういうことだ？宇宙船です。急いでデータを観測班に。モロゾフ主任、何が起きたんだ？トンネル効果、いやおそらくこちらの空間に湧き出してくるときにベイビーユニバースを通して部分的に一体化したんでは。一体化？重力波干渉系の動予測フィルターが収束しません。モロゾフ主任、グールのつながりを断ち切る方法はないのか？ベイビーユニバースに集中して障壁を築けば。よし、すぐに進める。計算を。ですが量子レベルの領域に集中させるためにはレーザーのエネルギーを一桁上げなければなりません。構わん。レーザーポストを全て潰してでもやるんだ。はい。キャパシターロード 200%。 全システム作動。全システム作動します。
の質量反応消滅しました。急いで状況の確認を。中心核よりのバースト現象収束。重力波干渉系のピーク成分も消えました。グールのダイバージェンスフィールドは完全に消滅したものと思われます。作戦成功ですか。しかし随分と大きな犠牲を払ったものですね。宇宙船完全に我々の空間に定着しました。セラフィム、エルティアナ大尉より宇宙船調査の許可を求めてきています。急いで覚醒システムを作動させるんだ。はっ。スリープカバーがここだけ壊れている。まさかグールに襲われたのか。おい、しっかりしろ。茨姫のお目覚めか。何？やだ。なんで？どういうこと？なんで私が裸なの？それは最初大きな砂時計に見えた。いつまでも終わらない時を刻む砂時計。そう、人はそこで悲しみという時を刻む。それぞれの希望を乗せて砂時計は流れ出す。過酷な日々の中、それでも少女は知る。未来へと新たな歩みを刻む喜びを。しかし時の壁に覆われた灰色の砂漠は少女にもう一つの真実を見せる。うごめく墓標、それは時を超えた死の影。